やはり、水位が少しずつ上がっている感じが見られます。高速道路の橋桁の部分の水の部分なんですが、奥の方の水位が先ほど、過去の動画を見た限りでは見えてなかったので、中州の方の水位が上がっているように思われます。手前の方も、だいぶ水位が上がっている感じが見られておりますので、皆様お気をつけて避難の方お願いいたします。失礼いたします。